5番ホールに到着しました。現在2アンダー2アンダー、はい、イーブンということで、あ、いよいよ早っ、まだ上げれるも何も言ってない今回ね、高槻ゴルフクラブで、こうちょっとね、カジュアルにゴルフを楽しんでるところでございます、うん。僕はあのフラミンゴ君が何か粗相した時用に僕は謝るように着地してますので、あの好き勝手やってください。はい、こいつに好き勝手やらせたらもう動画上げない、もうだいぶさせてもらっていけない、全部 P になるP 動画になるというわけで5番ホールからいきましょうか。はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。220、え、そんなもん、 220? それはないな、240か。あ、でも228やわ。の上げ、上げスプーンやな、スプーンスティンガー勝負。じゃあスプーンやって。いや、あれ手前行け、行けやんな、行けや、行けや、忘れてた。え、あれ行けやんの、行けやけど、ここはスプーンでスティンガー縛りで行きましょう。はい、好きにした。あの奥に見えるマンションより上がったらダメえ、右のあの塔、あれでもむずいけどえぐい、え、ほんまにうまい。ちょっとこれ負けてるな、風に。いや、届くでしょ。ナイス、豚ピッチャー。どこ、近い、近い、まずい、ピンすじった。はあ。まあけどジェントルメンでしょ僕はスティンガー縛り守るっすよ、はい、ちゃんと。俺スティンガー打ったで今。なあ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 高い、高いよ、高い高いっすか、トバリさん。うん、高いよあんなの上からドンだよ。あ、上からドンだよ。あれ行け、あれ行け、いや行け、避けてサブグリーンに行ってるっす。ほんまや、うん、グリーン待つ。あれでもなんか赤白くい見えるけど、あれ赤やな、赤白くい見えるけど私どこ行ったの私あの右の池のさらに右うん、大丈夫だよボンちゃんモップスン。はい、俺のでかいんかな。いや、なんか吹いてたから良かったんじゃん。ちょうど良かったじゃん。狭いな。うまい。タッチ入れて。これはラッキーや。マイカした。届く？あ、マイカした。届く？あ、なんかチャポンってならなかった。え、跳ねたっすね。水しぶき上がった。ピンまで何本？ピンまで150。ニヤードスプーン。130ぐらい。130。何のためにスプーン振り回したの？行きました。打った瞬間、これはラッキーやーって言って池入って。ダサ。ダサ。拾うな。外拾うな。しかもちょっと。うわーって書いて上がるけど、スプーンでちょっと頑張った感ある。ドライバーでもよかった気がする。いや、なぜ220やろ。230、え、228の上げだから260ぐらいはいるんかなバンって、あー、これはラッキーや、ちょっと見て撮ったアップしなあかん、あれまあまあの水しぶき出たピンぐらいの高さの水しぶき出た。うまっ。年末やからって暴れてんなもんって。あれあれ、アベノハルカスマジでそうちゃん。そうやろ。え、お前何回回ってんの。あれ平方、あの平パ、平パ、あのマンション。それで観覧車低いんか。低いまま高い。天ヶ崎やしな、こら。アホも変わらんやろかい、兵庫の端っこヤンキーしかおらへん。確かにヤンキー一人もおらへん。ヤンキーしかおらへん。ヤンキーやったからヤンキーじゃない、ヤンキーえ、刺身くん乗ってんの、ほんまに乗ってるよ。えぐいやん、えぐい、全部ワンオンしてるやん、マジで、うん、あのまだパー4一個しか待てないのパー5か、パー3でしょちょっと長めの、うん、全部パー3けどマジであれ俺グリーン越えた、シーンシーン、なんか言おうと思ったけど何も出んかったしん、ラッキーで息入ったみたいなんで、みんなさん出てる、よっしゃセーフや声だけど出てるよ。いやいや、これは出てない、出てない出てないそれは出てんねん。まあでもクリスマスカラーやしな、あのサンタカラーやからな、あのポールがうまいな。なんやぞ。ああ、サクロか、すんません。まあ池でこれ見えにくいからな。
35ヤード。35。3打目。きついな。56度で。ちょっとマジで出てるやん。え？だから言うてるやん。あいつ。初心者ここ。マジでやんマジで。出てるんじゃないの？やばいってやばいってDon't mind. Don't mind. どこ行った？え、入りました。カップに。でっかいカップやなこれ。でっかいなこれ。あの金ピカボール2つも。おもろ。雰囲気出して息入った。マイゴルフロゴ入りの。マイゴルフロゴ入り、あまりに余ってるんで池入れときます。販売せなあかんさあ、2段目、3段目か56度で消そうとしてるけど、そのディポと消えんで、そいつ消えんで。あーもう、こうなってきた、こことりあえずこういう時な。あるでこわ、池でかボンちゃん選手はね、ちょっとイップス持ってるからね。危ないやん。もうそこから立ててください。残り40ヤード、58度で行きます。待てや。オッケー。じゃあ待てや、後ろ行く。よし、撮影4回目やで。やばやってるやばやってるあーはぁふぅへぇでもさ、ああいう感じじゃないとよらんよな。むずっ。ピン手前やしな。そうやね、俺のもさ。まあよかった、池には入らんで。もんちゃんマジでずっと池入れて進まへんと思ったな。え、ちょっとここって待って、今3打目打ってんない、ワンペナやから。そう、4打目やばいって、マジのボギー打ってこんなとこでボギー打ったやつおるんだ。あんたダボやろ。よし、うまい。うまいなぁ、ナイス。オッケーオッケー、もっけもっけやんな。のっけな、のっけ。はい、打ちまーす。58今の。ゴーパチでーす。ゴッパチさばいてんね。先どうぞ、踏んでいいで。いいんすか、お前にしますよ。紳士やから俺何も文句言わへん。普通に打つー。ナイス。やばい、マジのボギーや。一歩後退。ベストスコア28やのに、こっち。アウトコース28。56度で。28強調してくんな。うん。あかんな。すごいけどな、普通に。おい！ボンちゃん、それ溝なさすぎちゃいます？え？えぐいぐらい食いついてないけど。7年使ってるから。ウェッジ7年使うやつおらんから。アマチュアでもおらんちゃう。カマスでした、ブランド。カマシさん。なんて言うの？さあ、ワンオンして。なんて。やばいな、走られんな。決めたいね、下りフック。うまいよ。うわ、走るな。んが、いや、止まってくれ。オッケー、オッケー、ノッケー、ノッケー、ノッケー。これはノッケーやな。いやー、ここはパーで切り抜けたい。朝撮ってたか分からんけど、ボンちゃん最近スイング改造して結構練習してる風なこと言って、これ入れて7。すごいフォローしてくれるんかな、期待しとったら。全然最後で落としすぎだ。耐えたー、ナイス。耐えてない、耐えてない。トリやから。別にもうトリも8も一緒やから。一緒ちゃうわい。しかも230ヤード7やから。ゴルフって怖いね。普通に試合やったらパー3やから。ゴルフって怖いな。試合やったらもう帰ってるな。あるよ、あるよ。
消しに行ったのに LINE 優しいわ、刺身くん優しい。さすがにバーディーボギーで2打離すんはもう追いつかれへんって思ってくれて外してくれた。優しいな俺。優しいな。みんなええ勝負になってきたな。はい、ボンちゃん離脱。早々に離脱。あぶー。近頃のレッスンプロはうまいな。まあまあこんなもんでしょ。近頃のプロゴルファーってそんなっすね。顔よ顔。次のパス量ほんまに長いなちょっと。ガチガチなホールやめてほしいな。いやほんまに普通にボギー打つからガチきたら。ここなんや185フォローか。今のホールとか意外と難かったですけどね。あんな息あったらむずいよな。ティーショット181フォローグリーン止まるか謎。 OK さあ行きますか。だんだんイギリスに見えてきた。あ、そうやろ。皆さんちゃんとスパイク履いてるんで、これ革靴に見えるんですけど、ちゃんとそういうやつ調達してきました。181、7番やん。手前から、ゴルフは手前からやからね。ゴルフは手前からさ。ん？いい感じやけど。センターに。ナイス。あざっす。やっぱ刺身くん飛ぶな。いいやん、あんな軽くで。175、まあ、スーツやからね。え、181。フラミンゴ休憩してるんで先行きます。あ、ほんまや。ミンゴさんいいね。なんかそういうのも高槻の良さやって。うん、昔ハマったな若槻。それ千夏や。おもろい、やっぱ後輩良かった。ボンちゃんのお前マジでうぜえや。おもろさしかないな、この先輩って。憎めんな。マジうまい。何番？6か。お、転がして。お、うまいよ。ああ、そう、狙い通りやったのに。まあラッキーゴルフやね。いや、バリフや。ラッキーゴルフするやつ嫌や。7番で打ちます。なんかセンターやな。何も映えてるな、なんか景色が。集中。カット。ナイスオンちゃう？ナイスオン。ナイス。うっす。急にマネジメントしだした。普通にゴルフするなや。急にマネジメントしだした。あ、こらこらこら。お釜掘っちゃダメ。ドリンクの差し方なんかうざ。なんかプロキャディみたいな。プロキャディみたいな差し方してる。メモ買う忘れたな、ゴルフメモ。ああ、ここは絶対いらんと思う。ミンゴさんそれどこの上や。これラルフロポロ。あ、それポロなんや。古着屋。なんか最近あれはクラブハウスは。あ、全然入ってないですね。もう卒業ぐらいの感じかな。あ、そうなんや。もうけど今すごいことになってて。顧問になる。スーパーコモン。ナイトスクープでいうと松本ひろし。スーパーコモンやな。久保塚洋介とかも、うん、もうクラブハウス来て買って、うん、すごい東京と、まあ、でもなんか今のそのゴルフファッションのなんか先駆けやもんね。いやー、もうすごい。あれはすごいよね。だ、河川敷とかでようやるんですよ、こういう服とかで。クラブハウスの人らもいいよ、めっちゃ。だけどほんまに最近普通のコース行ったら人満築に入って、いや、いいことなんですけど、うん、めっちゃ遅いじゃないですか、女の人とか。あの、うんうん、絶対こういうとこで鳴らした方がいいと思うけど、2人とかで回って、ツーサム料金かからんし、ここたまにいいことを言うっていう。こっちです。こっちガードレールかと思った。こっちこっち。ここは入れんの。このルート外れたら、 あっちにもあったわ。こっち行こう。もうあったんかい。こいつ知っとんかな思ったら、あんま知らんな。あんま知らんのよ。正直2年ぶり。全然来てないよ。毎週来てんのかな思った。
正直2年ぶり。いや、いくら僕でもね、アンチはなるべく避けたいんですよ。わかります？そうなん、そうなん、うん、なんかアンチに真っ向から向かってってるのも多い。ちょっと楽しみにしてるけど、どんなコメントか楽しんでるよ。勝手にコメント欄で争わんといて。あんな長文で文句言われますってぐらい長文とかあったんですよ。ゆっくり長文やな。あったな。いや、刺身くんとボンちゃんのことはすごく好きでいつも参考にしてるけど、この人が出てる回だけ絶対スルーしますって言って、そのスルーしてるってコメント打ってる時点でもうスルーできてないから。そのスルーできてない、コメントするために動画を開いてるから。言っちゃ悪いけど、それはスルーとは言わない。アホや、あらさんといて仲良くしようよ、楽しもう。いやけど、僕のアンチコメント来たら僕の周りの人らがめっちゃ戦ってくれるんですから。56度で、ゴー、うまい、早っ。まあ一応ね、打っといてもらってあるから。あいつあれより長いの取ったけど。取ってたな。もうあの頃ボギーねえじゃん。失格やん、失格やん。失格やん。普通は失格。人にピン抜かしといて入れようかな、しかも先輩にね。打ったよ。あー、おい、早っ。グリーンキーパー拍手したい。たまにいいこと言う。グリーンキーパーに拍手やろ、これは。たまにいいこと言う。すごいよな。昨日 10.6 のコース回ってたけど、余裕でこっちの方が速い。それはそれでなんかいろいろ。昨日のグリーンも素晴らしかったけど、負けてない。早いよ。マジでスライス勝つんかな。いいやん、パター下手なんやろ。どの口。これもや。いやいや、うまい。あー、止まるのか、そっちは止まるのか。のっけ。え、マイゴルフのマークとかあるんや。フックあるんか。お先です。どうぞ、ごゆっくり。ナイスパー。おっす。あ、パー3か。ここはほんまにパー3。しかもちゃんとしたパー3。ちょっとむずいやん。急にむずいやん。急にむずなった。緊張する。刻んできたな。入れ。入れ。止まってるよ。重いな、まだ風。風に、あ、こう対抗して頑張ってる。打てや、あよ、逆で打てや、逆でマークすんなよ。何それ。ナイスパー。あーだ。くそ、普通に3パットしたな。当たり前のことしとこ。当たり前。ややこしいな。あ、亀さん、ちょっと離れてもらって、当たり前のことする。当たり前。すいません。初めて。人生2回目。人生2回目。やばいやばい。調子乗ったら、ほんまに普通にパープレー戻ってる。やばいやばい。朝前ゴルフファンの人が言うてたのに。みんなこんなとこ回ったら、絶対余裕でアンダーでしょう。かろうじで一人アンダー。でもあの人もしかしたらコメントしてくれてる人かもしれない。普段見てること知らんふりと。いや、ここオーバーパー映したのがおらへんやろ。ほんまに100%。でもフラミンゴのこと知らんかった。ほんま潜り。言っちゃ悪いけど。潜水。もうほんまに。それでマイゴルフ見てますわ。はいはい、語られ。あ、ミンゴさん、キャラ語ってください。締めときますんで。はい、ということで、はい、6番ホール終わりまして、まあ、無事楽しくラウンドできてますね。そうね。まあ、ちょっといろいろありましたけど、はい、この2ホールは。バタバタしましたけど。155か。喋りすぎて喉痛いですね。はい。はい、ということで、また次回。楽しみにしておいてください。それでは、良きクリスマスと年末を。